Thank you.
来者の名は確か太郎さんやったな。太郎さんを探すで。僕の友達のジローが最下層で立ち往生しているらしいんだ。モンスターに襲われてるんやな。よっしゃ、すぐ救出に。いや、モンスターは倒したんだけど蘇生の飛躍が切れちゃったんだって。それでこれを届けてくれる？よっしゃ、最下層に向かうで。ダンジョンの最下層にいるジローに蘇生の飛躍を届けてくれ。頼んだよ。イライラーム、ガガドーン、ガガドーン。Thank you.
友達から連絡があってアイテムを受け取りに来たんだけど、まだかしら。Thank you.
ービスのレイチェルです。ああ、宅配サービスの人だね。ちっがー、レスキューサービスやって。どっちでもいいよ。それよりいつの間にかアイテム欄がいっぱいになっちゃってさ、地下3階にいる知り合いに使わないアイテムを届けてほしいんだけど。あかん、うちら任務は救助活動や。アイテムの配達をしに来たやないで。アイテムを引き取ってもらわないと冒険を続けられないんだから、これも立派な救助活動だろ。ほら、地下3階に花子って PC が来てるはずだから、その人に渡しておいてね。よろしく。地下3階に花子って PC が来てるはずだから、その人に渡しておいてね。よろしく。どうもご苦労様。宅配やないっちゅうに。それじゃあこれが配達の報酬です。このダンジョンって広いから大変だったでしょ。本当助かりました。どうもありがとう。結局アイテム配達屋になってもうた。こんなはずやなかったんやけどな。いいんじゃない、今の人僕らに感謝してたよ。そやな、どんな仕事でも感謝してくれるお客さんがいたら立派な商売やんか。うん、そうそう。ほな帰ろか。Thank you.
ー